さて風呂に入ってきまして、着付けですね。いいじゃん。いやー、風呂あったまったわ。初めての風呂キャンすごいいいかも。全くわからん。やっと見つけました。ちょっと乾杯。全部使っちゃうか。きっとどうしてるかな。気ぃつけると残してるかな。はい、よいしょ。じゃあ直下ですかね。うまっ。めちゃくちゃ温まった。なんか飛行機と電車の音がする。あったかい。本当にあったかい。いや、風呂キャンプすごいいいな。あれ、あ、そっか、こしょ。見てんのかな。うわ、入れすぎたかも。いいか、見ますか。余った肉。ネギも。焦げてるな。赤い。赤い。うまっ。